回は前回の阿蘇旅行動画の後編です。空船の桟橋を後にした私たちは熊本名物の赤牛丼を食べに人気の今金食堂にやってきました。到着は10時過ぎでしたが、もう90分待ち確定の大人気でした。私たちの順番になるまで近くのお店や周辺をブラブラして過ごします。近くのおしま屋さんの店内には素敵な雑貨がありました。また近くに他の雑貨屋さんもあり、こちらのお店ではドライフラワーを使った雑貨がたくさんありました。アロマサセがとても素敵で気に入り購入しました。さて、今金食堂ですが、予定では90分待ちでしたが、結局3時間以上待ったところでようやく順番が回ってきました。これが熊本名物赤牛丼です。赤牛の肉汁があふれ、中央には温泉卵が輝きます。赤牛丼とても美味しかったのですが、あまりに待つようであれば他のお店で食べてもいいかなと思います。さて、このまま今回の旅の目的地星野リゾート界阿蘇に向かいます。界阿蘇に到着しました。ロビーをまっすぐ突き進むとテラスからは阿蘇山を一望できました。本日のお部屋はこちらです。界阿蘇は全室露天風呂付きかつ全室が一棟貸しが特徴です。ベッドルームは広々としていてとてもすっきりしていました。ベッドルームと反対側にはトイレおよび宇宙があり、宇宙の奥の扉は露天風呂へとつながっていました。さて、いよいよ露天風呂に向かいます。露天風呂の目の前には大自然が広がっていました。湯加減は熱すぎずぬるすぎない、まさに絶妙な湯加減でした。旅の疲れだけではなく日々の疲れまで吹き飛びました。野鳥の声もいい BGM で最高の時間でした。ご当地楽に参加し、阿蘇ならではの阿蘇山の構造であるカルデラの成り立ちについておつまみをいただきながら学ぶことができました。小麦粉と風船で火山のモデルを作り、竹串を刺して噴火させます。大噴火が怖かったですが、女性だと力を入れないと噴火しなかったので、挑戦する際はぜひ力を入れてやってみてください。
は阿蘇の食材をふんだんに使ったご飯でした。晩ご飯の主役のトマトすき焼きはトマトの酸味とだしの甘みが牛肉に絡み合い、幸せが口いっぱいに広がります。デザートはヨーグルトムースですが、誕生日のお祝いということで甲斐阿蘇からメッセージプレートをいただきました。早朝からもぞもぞと一人で起きて朝風呂を満喫しました。朝日を浴びながらの露天風呂は最高です。毎朝この生活ができたらいいのにと思いました。さて、朝ごはんに向かいます。食事会場までは少し歩きますが、朝の散歩にはちょうどいい距離でした。朝ごはんもからしれんこんなど朝の食材がふんだんに使われていて、見て食べて楽しめる内容でした。特に地鶏の温泉卵は卵かけにしていただくこともできて、今まで食べてきた卵かけご飯の中でも一番の美味しさだと感じました。さて、名残惜しいのですが、観光のためにチェックアウトします。チェックアウトの際はカートでお迎えをお願いしました。普段なかなか乗らないのでいい体験ができました。さて、星野リゾート甲斐阿蘇については別の動画にて詳細をお伝えしますので楽しみにしていてください。さて、早めにチェックアウトした理由があります。それはどうしても先日時間の関係で入れなかった黒川温泉の洞窟風呂に入りたかったからです。おとといぶりに黒川温泉に到着し、一目散に洞窟風呂に向かいます。洞窟風呂への入浴を終えました。内湯や洗い場などはありませんが、洞窟の中でお風呂に入るという特別な体験ができ、とてもリラックスできたひとときでした。さて、旅の最終目的地草千里ヶ浜にこのまま向かいます。草千里ヶ浜は馬の放牧地で、駐車場に着くなり目の前に雄大な大地が広がっていました。また、駐車場とお土産屋さん、レストランなどの施設がすぐ近くにあり、とても過ごしやすかったです。ここでは乗馬体験もすることができ、久しぶりの乗馬でしたが、今回乗った馬がとても優しい子で安心して乗ることができました。5分の体験ということで、最初は短いかなと思ったのですが、十分楽しめる長さでした。
乗馬が終わった後はこの草千里コーヒー焙煎所での休憩がおすすめです。店内は広く美味しいコーヒーをいただくことができました。店内には飲食スペースのほかオリジナルグッズや阿蘇のお土産もたくさん置いてありました。アイス屋さんもあったためずっと食べたかった阿蘇ミルクを使ったアイスクリームをやっと買うことができました。ミルクの濃厚さが口いっぱいに広がりスプーンが止まりません。旅の最後にとっても有意義な時間を過ごせたのでぜひ行ってみてください。レンタカーを返却し空港に到着しました。空港はリニューアルしたばかりということでピカピカでした。さて今回の熊本旅行はこれで終わりです。2泊3日でもかなり楽しむことができました。ご視聴いただきありがとうございました。よかったらグッドボタン、チャンネル登録お願いいたします。